今日は本当にびっくりしました。明日長いね、一日ねえ、どうする？もう明日なんか一日長すぎてなんか笑えてきたんやけど、ショールーム多分せんかな。明日は多分明日はショールームしないです。でも時間なさそう、シンプルにどうなるのね。だってさ、あと明日のスケジュール来てないけん知らんけどさ。あ、来た。なんかさ、バグってるな携帯。マジで言ってます？ちょっと待ってくださいね。なんか本当にさ、マレーシア行くからさ、忙しい。うん、練習があるのか。てかそもそも明日の写真会の集合知らんわ、私。そっち来てないんだけど、聞かなきゃ。わー、待ってよ。ちょっと待って、ね、もうすぐ忘れるからいいな。って思ってもさ、って思ってさ、すぐ忘れるのよ。ほんと待ってください。今日はね、お休みだったんで、じゃーん、よもぎ蒸しに行ってきました。よもぎ蒸しっていうのがあって、それに行ってきたんで、汗をね、今日出してきたんですよ意味のわからんけど汗を出してきたんですよ。なのでこんなにお肌がツヤツヤしてるんです。めっちゃおすすめ、超
汗かくけど、なんかサウナみたいに汗かいた後がベトベトみたいなんじゃなくて、汗かいた後なんかサラッとなるの。マジで。まつげ綺麗、ありがとう。マツパしたばっかだからまつげめっちゃ綺麗かも。まだマツパして2日しか経ってないから綺麗に上を向いています。これパリレン、ね、パリジェンランジェンとかじゃなくて 韓国風うんちゃらかんちゃらみたいなやつだった。失礼。あれ、私明日波動やんな。間に合うんかなこれ。明日波動の人たちさ、明日のスケジュールでさ、間に合う？会場。なんか、待って、普通にさ、普通にさ、間に合う？本当に言ってる？近いっけ？お台場まで。間に合うか。でもね、みんな、私は裏に行って着替えて髪の毛をやるっていう時間もあるんですよ。着いたら本番じゃなくて。そう。波動って夜だよ、夜夜。波動は夜だよ。たださ、いつもさ、なんだっけ、波動のさ、本番の前にさ、ファンの人と、なんか本番前に戦おうみたいなやつあるじゃん。本番前にファンの人と戦おうみたいな。うちこれ間に合うんかな、この戦おうってやつ。どれぐらいの距離あるかわかんないんだけどさ、シンプルにさ、終わってすぐ出たとしてもさ、これ間に合うんかな。待って、私髪の毛とかさ、もしかしてやってもらえん感じかな。これだって、渋谷だっけこれ。渋谷のあれだよね、 HMV だよね。渋谷とお台場って近くないよね。待って、近くないよね。調べてみるね。お台場、40分ぐらい。いや、ものによっては40分か以上かかるんか。いや、40分ぐらいだ。めっちゃギリじゃない？じゃあ私髪の毛直してる時間とかワンチャンないかもね。現場着いてさ、服着替えたらって感じか。否めないね。否めないね。どうしようかな。どうしようかな。
いやだって当たり前じゃん、お渡し会自分で髪の毛とか全部やっててさ、ついて波動はさやってもらってない。しかも私最後の波動だよ絶対。え、そら頭だってさいい感じにしたくない？もちろんのことですけど、いい感じにさしたくない？やっぱりしたいよね。絶対無理だわ。最後ぐらい頭パリピにしたかった気持ちもあるんだけどさ、ちょっとできなさそうかもしれないね。ちょっと私があまりにも売れっ子すぎてさ、待って、僕が探してるリボンがないんだけど、僕探してるリボンどこ行ったんだろう。ない。もういいや。諦め。最後だよ。最後だよ、みんな。どうする？ドッキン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 だーねー。どうする、どうする、すごいドキドキじゃない？みんな明日最後だよ、波動やばすぎ、バタバタして。じゃあメイクも直せんじゃん。だって電車の中で直すこと無理じゃない？普通に考えて。キャー、みんな、そっか、みんな本番に間に合えばいいのか。わー、ゆりなちゃんはちょっとそうもいかないのよ。そうりわー、明日起きれるかな、ゆりな。起きれるかな、ゆりな。どうでしょう、どう思います？ちょっと待ってね、なんかさ、ちょっと待ってね、なんかさ、もうさ、もう9時なんだけど、やばくない？なんかさ、いろんなことや、なんて言ってやんないのにさ、全然できてないから、もう焦っとりますわ、ゆりなさん。もう5月3日だって。早いね、どうする、みんな、5月3日だって。みんな5月3日だって、明日やばくない？やばくない？やばくない？久しぶりに明日だから本当にショールームできないや、私。なんかごめんみんな、無理かもしれない。あ、そうだ、今日 TikTok 更新したの見てくれたかな。ぜひいいねとコメント持ってます。あ、持ってますじゃなくて待ってます、間違えた、待ってます。
わあ、マジでやっぱさ、今日行ったからめっちゃ肌いい感じだわ。でもね、なんかね、そこのね、そのね、そこのね、お姉さん、よもぎ蒸し行ったお姉さんがね、なんかマレーシアってめっちゃ肌荒れするらしいから、あちらに行ったらお肌のメンテナンスとか多分ちょっとあれだと思うんですけど、頑張ってくださいねって言われて、マジか、今までお肌のメンテナンスそんなやってないな、やばい、どうしようって思っちゃって。そう、なんか湿度が高いから、なんていうの、ニキビとかってさ、油皮脂とかじゃん、あれって。だから湿度が高い分油ぎっしゅな顔になっちゃうんだって。そうだから、それのせいもあるっぽいし、まあ、あと水とか食べ物とか、まあ、あとはに一日中さ、一年中さ、夏暑いからっていうのもあって、なんかあんまり乳液とかクリームとかなんかやりすぎるとで油分が多くなっちゃって、油田的な顔になる。私どっちかというと乾燥の肌なんですよ。でこう長時間経ってもめっちゃさ、油でテカることって、おでこがちょっとテカるぐらいでしかないんだけどさ、結構やっぱそういうので肌荒れ、ニキビがすっごいいっぱいできたりとか、あと逆に外はさ暑くてさめっちゃ出るけど、逆に室内が冷房効きすぎて乾燥してるじゃん。だからそれですごいクリーム塗ったりとかすると、塗りすぎて逆に顔が油田になっちゃって、ニキビができちゃってみたいな。でも塗らないとで、クーラーで顔が乾燥しちゃってダメだしみたいな、結構なんか難しいらしくて、でもすごいニキビができやすくなるらしくて、あっちだと肌荒れすごい起こしやすいって言われちゃって、みたいな、マジかーみたいな。なんかお肌のお手入れ、向こうだとね、なんかどういうのかは多分分からないんですけどみたいな、頑張ってくださいって言われて、頑張りますって言ったけど、もう今までさ、私正直ニキビとか、まあ、今ねちょっとあるけど、ここに珍しくできてあるけど、基本顔にニキビできなくて、こんだけチョコレート食べてても、メンバーに「なんでそんなにさチョコレート食べとんのにニキビできんの?」みたいな言われるぐらいマジでニキビできなくて、ニキビケアっていうよりかは、ニキビ予防っていうよりかは、どっちかっていうとさ、毛穴とかくすみとかっていう予防の方をしてたのね。だからさ、なんかさ、マジかと思って、わたわたって今からわたわたしてる、私わたわた。そう、マジでさ、ニキビ食べてる人の肌には見えないよね。ちなみにこれは生まれつきのあざなんで気にしないでください。しかもね、今日はね特になの、今日よもぎ蒸し行ったから肌めっちゃ綺麗なの。さあさあ、老廃物出してきたからね。っていうかさ、みんな聞いて、なんかさ、これ言ったらさ、ショールーム終わってお風呂入ってさ、私明日の準備もするしさ、そのちょっと他の準備もしないといけなくてさ、やるんだけどさ、みんなさ、もうすっごいショックだったのね、言うのね、聞いてくれる?私のね、このアップルウォッチのさ、ここのさ、なんていうの、このバンド なんていうの、このブレスレット、なんつったらいいの、このここの部分あるじゃん、ここの部分で、私デニムのワンピースを着てたんですよ。そしたらこの素材ってさ、なんかこのゴムのさ、なんていうの、シリコン製の素材じゃないですか。デニムの青がめっちゃついちゃって、そう、デニムの青がめっちゃついちゃって、もう私メイク落としとアルコールでめっちゃ拭いたんだけど、なんかね、ほら見て、これ、こことかこの縁とかもそうなの。これなんかちょっと黒く見えるじゃん、これ汚れじゃなくて、だって正直アップルウォッチ使ってさ、まださちょっとしか経ってないから汚れるわけがないの。だからこれね、デニムの青がめっちゃついちゃって、こことかブワーって、多分画面だからもっと分かりづらいんだけど、リアルで見たらもっと分かるんだけど、なんか汚れたみたいになっちゃってさ、もうめっちゃショックなんだけど、本当にショック、あー悔しい。もうゴシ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 したの、もう超ゴシゴシした、超ゴシゴシしたけど、やっぱりなんか若干ね汚く見えるんだよな、なんか汚れて見える。もう一回ね、もう
デニムに白いスニーカー履けない。わかる。でも私めっちゃデニムに白いスニーカー履いてるわ。履いとんかいっていう話なんやけど。めっちゃ履いてるわ。わあ確かに。でも映るね。カバンとかも朝のカバンとか使ってデニムとかやるとマジでデニム色に染まるの。そう。なんか本当に最悪。あ、黒ね。確かに黒が一番いいよね。でもちょっと女の子で黒だとちょっとかっこよくなりすぎちゃうからさ、嫌じゃない？ちょっとピンクとかさ、ベージュとかさ、なんかそういう系が良くない？もうめっちゃさ、もう本当にショックだったんだけど、もうこっちの裏とかめっちゃ綺麗だもん。ほらだからこう表なんよ、汚いの。汚いっていうかデニムが映ったのマジでショック。もう一回後で拭くけどね。ね、もう一回後で拭くけどね。メイク落としとかで落ちるもんなんか分からんけどさ、ポイントメイクリムーバーでマイクもう一回ゴシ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 やるわ。もう本当にショックすぎて、もうすごい悲しい、もうすごい悲しいの。もうはあって。簡単に交換できるけどさ、いや簡単に交換できるけどさ、ちょっとさ時立つのさ、除光液で落としてみる。だって除光液ね、確かに除光液で拭いてみるわ。なんかさ、嫌やんそんなんさ大切に生きたいやん。そんなんさ、せっかくなんだか。あ、え、除光液めっちゃ落ちてるかも。気のせいかな。ちょっと目がおかしいんかわからないけど、落ちてるように見えるぞ。あ、間違えた。緊急 SOS をやる。え、待って、除光液落ちてるかもしれん。え、なんてか、なんでユリナメイク落としとさ、アルコール消毒やったの除光液でやろうと思わんかったんやろ。待って、落ちてるんちゃう？これはもしや。あ、落ちてるかもしれん。チョコ焼き、くさ思いっきり吸っちゃった。ベルトが老化しないかな、だって。まあでもまあこれには、そんなめっちゃやるわけちゃうからな。今だけこのちょっとどうしても見栄えが悪いからやっぱ青色ついてると大丈夫。そんな山じゃないだろうこのバンドエイド君。綺麗に落ちた。え、綺麗に落ちた。え、教えてくれてありがとう。なんで私気づかんかってんか分からんけど落ちました。イエーイ、ありがとうございます。え、嬉しい。ちょ、声聞くさ。ありがとう。落ちたんだけど、え、嬉しい。あー嬉しい、よかった。嬉しい、ありがとう。やっぱこういうのは何でもかんでも聞いてみるもんやね。ありがとう、嬉しいな。来いよめめ。よし、じゃあそれでこの辺で終了にしようかな。今お風呂に行こうかなって思ってます。もうお風呂に入ろうかなと思ってて、そろそろ終了にしようかな。え、そのデニムの服着れへんわと思った。もう着れんです。着れん。今日さ、あったかいなとか思ったけど、夜寒かったけどさ、明日はどうなんでしょう。まあそれなりに寒いね、明日もやっぱり。よし。え、半袖だと寒い？まあでも半袖になしちゃってるわ、準備。まあいっか。上着ます。じゃあ、
あと最後にみんなに一つね、帽子をさ、なんかウィバースではちょっと聞いたんだけどさ、帽子をね、まあね、グッズでっていう話だったんだけどさ、帽子がさ、できるのが結構な松っぽいのよ、作ったとて。すっごい松がっぽい。で、そしてですね、結構な値段、もうちょっとって言ったんですけど、まあ結構なお値段なんですけど、それでもみんなどう思います？そう、ちなみに現品はありますね。現品、私はね、これはもう結構いい値段したんですよ。これでも1個しか作ってないからいい値段したんだけど、こんな感じ。こんな感じで、でなんか結構そう言ったんだけど、なんか値段はなんかこんな感じ、強く戦えなくて。このシールみんなどっちタイプ？私結構剥がして裏に結構貼っちゃったりとかするタイプ。だってこれ頭のでかさじゃん。 でしかもそれ5月の末なの、できるのが。でそっから配送とかだいぶ時間かかっちゃうかもなーっていう話なんですけどさ。って感じですかね。なんかそう、私はね結構これ作ったのが、そう、私はね結構そのもうこれ一から作ったから型代が結構なお金しちゃって、そう結構なお金しちゃったんだけど、でもまあ2個目からその作る時はまあ型代はない、型代はね自腹で払ってますから私。あ、でも諭吉は飛びます。そう、諭吉飛んじゃうの。なんか本当は諭吉飛びたくなかったんだけど、だけど諭吉は飛ぶみたいな言われちゃったから、ちょっとみんなどうかなと思って、このまあ生産量的な話もあるんですよ。やっぱりどれぐらい売れるかなみたいなところがやっぱりあるから。ニューエラです、ニューエラ。そう、だからなんかちょっとみんなが、なんかそうだとしても、なんかどれぐらいの人が欲しいって思ってくれるんかなみたいな感じです。そう、帽子はニューエラです、ちゃんと。ニューエラです。私はこれを今度の握手会とかで被ろうかなって思ってて、その握手会には間に合わせたいんですけど、ファンの皆さんに届くのが。でこうお揃いで被ったりとかしたいんですけど、まあちょっとその辺はね正直わからない。じゃじゃじゃん。でもなんかすごいあからさまにグッズっぽくないから全然だと思うんですけど、でただあとそのもしだった場合、結構ね販売期間超短いんですよ。もうこんぐらいしかないから、もうなんか私が告知してすぐ買わないと多分もう締め切りってなっちゃうから、結構 マレーシアから帰ってきた時オソロッチにしたいね。だって、あ、待ってくれるんですか、そんな長い間持っててくれるんですか。いいですよ、私帰ってきますんで多分。 そう、じゃあマレーシアが帰ってきた時にさ、何人これがおそろっちがいるかな。 一時帰国さ、分からん。一時帰国、一時帰国のもう分からんもんだって。一時帰国なんてあるかないか分からんよ正直。分からない。
ね、まあちょっとそれがね、ちょっと聞きたかったなっていう感じでちょっと聞いたんですけど、まあまあでもみんな結構いるって言っとくわ、じゃあ欲しい人結構おるって言っとくね、みんな欲しい人結構いますって。じゃあそんな感じでそろそろ終了にしたいと思います。アイス食べたい、お風呂入上がったらアイス食べよう13位マーニャンさん、12シガさん、今着いた、お渡し会と波動楽しみだと、お、ジャパンに来てくれたんですね、また今年、今年なんて今週もありがとうございます。11位サングラスのエイジさん、姉妹推しうれび。10位カズさん、5月もよろしくだって、よろしく。9位ザックさん、明日1日リナちゃんで楽しもうねだって、マジでそれな、うち明日1日一緒のファンの人マジで多いんだけど8位おかんやさん、お渡し会ほど楽しみしてるでだって、こちらこそよろ。7位よこよしさん、6位まぼろしさん、5位ちかいしーさん、4位さわまささん、3位はるたろさん、明日1日リナちゃんだから好きに、え、何、明日1日ゆりなちゃんだから好きになっちゃうだって、いやもう好きだろ2位ワイマツさん、お渡し会よろしくですだとお待ちしております。そして今日の第1位はニキオさんです、お渡し会よろしくねだって、こちらこそよろしく。というわけで今日も見ていただき本当にありがとうございました。明日のねショールームはちょっと多分ね忙しすぎて無理ということで、本当申し訳ない、明日一日みんな頑張ろう、フルで一日マジでね、バイと私も僕隊頑張って覚えます、まだ覚えてませんけど、あの今ここまでまたタタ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 タ、どうでしょうあとはもう竹内先輩竹内先輩、おい七の先輩で出てる、あまるで年下みたい、七こうか、七うんFor me, kiss me, hey. ねねでちちちちち、でちちちちちちち、たたたたた、でちちちちちち、あ、覚えます。ちょっと分からなくなっちゃった。なんだっけ？え、マジなんだっけ？なんだっけ、え、マジでやばい、え、んちょっと分からなかった、忘れた、まあ、本番までにちゃんとやるんで、うん、今踊れる、いや、覚えてるよって言って踊ろうと思ったんだけど、無理、任せろ、1週間ちょっとあるから、1週間ちょっとあるからね、はい、頑張って思います、はい、死ぬ気で覚えます。マジマレーシア行くまでにゆっくりしたいなとか思ったけど、ゆっくりっていう文字はないみたい、最後まで一生懸命頑張ります、あっち行ったらもっとしんどいけど頑張ります。こんなにいろいろと頑張ってマレーシアできっと報われると思って頑張ります。こうやっていけば頑張れる、報われると思って10年やってきましたけど、まあ別にそんなことはなかったんで、11年目のマレーシアで報われると信じ頑張りたいと思います。
みんなよろしく応援。よし、じゃあお風呂行くなよち。じゃあ今日も見ていただき本当にありがとうございました。また明日のショールームでお会いしましょう。それじゃあバーイ。